17年前の全貌。名探偵コナンの物語において未だ多くの謎が隠されている人物といえば羽田浩司。七冠王に最も近いと言われた天才はある日謎の死を遂げます。皆さんこんにちは、マニアです。ということで今回は羽田浩司殺害事件の全貌とそこから見えてくる真実について考察していこうと思います。なおこれより先コナン奉仕1099話までの内容に触れてまいります。まだご覧になっていない方はここで画面を閉じるようお願いいたします。それでは考察を始めよう。単行本89巻にて浮上したのは羽田浩司という人物であり、彼は七冠王に最も近いと言われた天才棋士でした。そしてこの話の中で灰原哀が明かしたこと、それは羽田浩司がアポトキシン4869の被験者リストに登録されていたということでした。単行本90巻、部屋に備え付けられていた小さなハサミを握りしめていた跡が。17年前、趣味であるチェスの大会に出場するため渡米していた羽田浩司はジェイクホテルの一室にて何者かに襲われ死亡しました。現場となる羽田浩司の部屋はかなり荒らされており、死因は不明。腕の防御創から羽田浩司はかなり抵抗したと思われます。さらに当日同じホテルの別の部屋にてアマンダ・ヒューズという資産家も亡くなっており、これに関しても死因は不明。また彼女がボディーガードとして雇っていた浅香という人物がその日を境に行方不明になっていることから、この事件の最重要容疑者として挙げられております。不鮮明な事件の最中、物語を大きく動かしたのは羽田浩司が残したダイイングメッセージでした。羽田浩司の部屋にあった手鏡にはプットオンマスカラと書かれており、そこから割られていなかった部分 PTON を取り除き U マスカラ、さらにこれを並び替えることでコナン君と赤井秀一はラム、浅香という結論にたどり着きます。単行本90巻。17年前にラムが向かった殺しなんざ知ったことか。ジンのこの発言から黒の組織のナンバー2ラムが羽田浩司殺害事件に関与していることが判明しました。そして単行本100巻にてそのラムの正体が寿司職人脇田兼則であることが確定しております。羽田浩司殺害事件に黒の組織が関わっていた、この事実は物語を思わぬ方向へと誘います。単行本95巻。この推理が正しければお前はこの日本で最も強大な人物を敵に回そうとしていることになる。この世にいないはずの大富豪な。この話の中で結論付けられたのは羽田浩司が残した U マスカラのダイイングメッセージの本当の意味が浅香とラムという2つの単語に分けるのではなく、カラスマという1つの固有名詞を表していたこと、つまりそれは黒の組織のボスカラスマレイヤーを示しておりました。羽田浩司殺害事件の裏に潜んでいたのは半世紀前に謎の死を遂げた大富豪カラスマレイヤーであり、この事件の終着点は黒の組織へと通じていたというわけです。アポトキシン4869の被験者羽田浩司、同じ日に亡くなった謎の資産家アマンダ・ヒューズ、姿を消し消息を絶ったボディーガードの浅香、ボスの右腕でありこの事件の重要な鍵を握るラム、17年前のあの日一体何があったのでしょうか。17年前、羽田浩司殺害事件、これを解く大きな手がかりはアポトキシン4869の存在にあります。動画の序盤でもお話ししましたが、羽田浩司はアポトキシン4869の被験者リストに載っており、なおかつ死亡したと記載されております。つまり羽田浩司の死因はほぼ間違いなくアポトキシン4869の薬の効果によるものだということです。ちなみに17年前、羽田浩司が飲まされた薬は灰原哀子と宮野志保の両親が開発したいわばオリジナル、江戸川コナン灰原哀セラメアリのように幼児化することなく毒薬としての作用が大きく働き、羽田浩司を死に追いやったものと考えられます。さてここで最も気になるのは誰がアポトキシン4869を所有していたかという点です。若狭ルミは羽田浩司殺害事件にて紛失したと思われる羽田浩司の将棋の駒角を持っており、お守りとしていることからも羽田浩司とかなり近しい関係だったことが伺えます。そしてこのことから若狭ルミは17年前の事件を知っており、おそらく関係者の一人であると言えるでしょう。単行本97巻。それでも僕を殺すと言うんですか。このセリフが立場や状況的な意味ではなく本当の死を表していたとしたら、若狭ルミは羽田浩司が死亡する原因となったアポトキシン4869を持っていたことになります。
もしそうだとすると、ラムの正体が脇田兼則だと判明した今、あの日アポトキシン486を所持していた可能性がある。朝香という人物は若狭瑠海ということになるでしょう。また作中描かれた戦闘描写や若狭瑠海という名前を並び替え、ラム、アイム朝香、ラム、私は朝香だというふうに読み解くことができることなど、この他にも若狭瑠海イコール朝香といえる要素は多く存在しています。では若狭瑠海が羽田浩司を殺害したということなのでしょうか。羽田浩司は資産家の息子であった点から、おそらく烏丸家との関わりがあったことでしょう。そう考えれば黒の組織からマークされていたに違いありません。ここで注目すべき点は朝香の目的です。資産家アマンダ・ヒューズのボディーガード朝香が、彼女に雇われた経緯は未だ不明のままであり、作中アマンダは FBI や CIA に顔が利く人物でした。さらに彼女は羽田浩司の大ファンであったことが判明しています。つまり羽田浩司に接触する可能性が最も近い人物だったとも言えるでしょう。組織の標的、近しい人物、経緯不明。ここから想像される朝香の目的、それは黒の組織への潜入ではないでしょうか。赤井秀一は黒の組織潜入のため宮野明美に近づき、組織内部でも頭角を現していきました。その結果コードネームを与えられるほど組織中枢まで潜り込むことに成功しています。もし朝香自身も FBI や CIA といった何らかの諜報機関から組織潜入を命じられていたとしたら、この辺りに顔が利き、なおかつ組織の標的になるであろう羽田浩司と交友関係があったアマンダに意図的に雇われたのかもしれません。そしてこの可能性はあの日の出来事を明らかにするかもしれません。単行本97巻、遠見の核に甲種ありってね。若狭瑠海の回想シーンにて羽田浩司が言った遠見の核に甲種ありというセリフは、自陣へ撃った核の危機が相手陣内の相手の攻め駒や囲いまで届いていると甲種になりやすいという意味です。羽田浩司が残したダイイングメッセージからコナン君たちは黒の組織のボスが烏丸蓮也だということにたどり着きました。つまり自陣は羽田浩司、核はアポトキシン4869、相手は黒の組織、囲いはラム、あるいは烏丸蓮也だと捉えると、羽田浩司のこのセリフは自らの命と引き換えに黒の組織に報いる一種だということを示していたのかもしれません。さらにこの回想シーンでは若狭瑠海が羽田浩司に対しバカなやつと連呼しています。これは羽田浩司が自らアポトキシン4869を服用したことを示しているのではないでしょうか。というのも先ほど説明したように、若狭瑠海にとって羽田浩司はかなり親しい関係だったと思われます。さらに若狭瑠海の目的が組織に潜入すること、あるいは組織内部で頭角を現すことだったとしても、組織側の人間でなければ羽田浩司は殺さず逃がすということも可能だったはずです。しかしそうはできなかった。それは羽田浩司が自らアポトキシン4869を服用したからではないでしょうか。バカなやつ、私を生かし自ら死を選ぶなんてバカなやつ。ここまでの内容をまとめると、ボディーガード朝香、改め若狭瑠海は今後標的になるであろう羽田浩司と接触するため、ボディーガードとしてアマンダ・ヒューズに近づく。そして案の定黒の組織から羽田浩司を始末するよう指示が下る。当初若狭瑠海は羽田浩司を殺さず彼を逃がそうと考えていたが、標的ではなかったアマンダ・ヒューズが黒の組織に抹消され、羽田浩司を殺さなければならない状況に追い込まれてしまう。羽田浩司は若狭瑠海をかばい、なおかつ組織を欺くため自らアポトキシン4869を服用し死亡。17年前、あの日の事件の裏側にあったのはこのようなことだったのかもしれません。そしてこの事件にはまだ続きがあります。黒の組織にとって最も犯してはいけないミス、それは組織の存在が公になることです。アマンダが死亡していた部屋はかなり綺麗な状態であったのに対し、羽田浩司の部屋はかなり荒れておりました。さらに防御層などから抵抗した跡が見受けられます。黒の組織が関与しているであろう痕跡や羽田浩司がダイイングメッセージを残した可能性を考えれば、彼らのやり方として火を放ち全てを消失させることもできたはずです。しかし彼らはそれをできなかった。なぜならアポトキシン4869を使用してしまったからです。組織にとってアポトキシン4869の薬は大きな目的の一つであり、組織内部でさえその詳細や効果に関して極秘扱いされています。そして被験者リストというものが存在していることから、
彼らは人体データを集めていたことになります。つまりアポトキシン4869を使用すると使用者がどうなったか知らなければならないということです。これはジンやベルモットといった組織にとって信頼のおける一部のメンバーにしか与えられていない理由なのかもしれません。ラムほどの人物がアポトキシン4869を使用すればデータとしても信憑性が高く、証拠の一切を残させることもなかったことでしょう。つまりこういう意味でも羽田浩二を殺害したのはラムではないことがわかります。もしかしたら羽田浩二はアポトキシン4869を使用することで組織が証拠を隠滅することができなくなり、ダイイングメッセージを残すことができることまで想定していたのかもしれませんね。そしてここで気になってくるのが、若狭瑠海がアポトキシン4869を持っていた点です。時を同じくして17年前、もう一つの出来事がありました。それは宮野夫妻の事故死です。羽田浩二の部屋に落ちていたプットオンマスカラと書かれた手鏡は一般的な女性が持っているものらしく、羽田浩二の所持品かどうか疑問が残るところです。またこの手鏡は宮野エレナも持っていたことが分かっています。もしこれが若狭瑠海の持ち物である場合、宮野エレナとの接点が伺えます。単行本101巻、宮野明美、宮野志保、あの毒薬の研究を引き継いだ、そして組織を裏切ったヘルエンジェルの娘、この子がまさかね。1097話、私の人生をかき乱したある女性の娘さんのような気がして。この2つの若狭瑠海のセリフからもわかるように、若狭瑠海は宮野エレーナに対して特別な思いがあるように感じられます。これが恨みなのか何なのかはわかりませんが、17年前の出来事に宮野エレーナが関係していることは間違いないでしょう。もしかしたら若狭瑠海はアポトキシン4869を宮野エレーナから受け取ったのではないでしょうか。だとしたら17年前の2つの出来事はつながっているかもしれません。1099話、下がれ、これからまみえる化け物はまだ先のある小娘が命を削る相手ではない。この俺ぐらいがちょうどいい。この話の中で若狭瑠海が回想したのは過去の自分の姿を背後に映した赤井勉の姿でした。作中セラメアリーの発言によると、赤井勉は羽田家に頼まれて羽田浩二殺害事件を調べるため渡米していたことが分かっています。つまり若狭瑠海と赤井勉が出会ったこのシーンは羽田浩二死亡後ということになりそうです。そして赤井勉の発言からも分かるように、若狭瑠海はおそらく組織に追われている状況でしょう。もし極秘扱いのアポトキシン4869を宮野夫婦が若狭瑠海に渡していたとしたら、宮野夫妻が消される理由にもなり得そうです。そしてそうなればその詳細目的を知っているであろう若狭瑠海は組織に追われることになるでしょう。単行本90巻にてジンが言ったセリフ、17年前にラムが抜かった殺しなんざ、もしかしたらこの殺しというのは羽田浩二のことではなく若狭瑠海を示しているのかもしれません。そして17年という月日が経ち、若狭瑠海はアポトキシン4869の被験者リストを所持していることが分かっています。さらにそのリストに工藤新一の名前があったことを考えると、若狭瑠海には黒の組織に通じる内通者が存在することになります。果たしてこれは黒田兵衛に出会ったことと関係してくるのでしょうか。若狭瑠海にとってのシルバーブレッドは現れるのでしょうか。新章にて明かされる真実に期待しましょう。ということで今回は羽田浩二殺害事件について考察していきました。羽田浩二の名前が出たのはおよそ24年前、単行本18巻、カラスマレンヤという名前が出たのはおよそ22年前、単行本30巻。青山先生は少なくとも20年前にはラムと浅香、そして羽田浩二という人物たちが物語の重要な鍵になることを確定していたようですね。そしてラム編開始から8年、最大の伏線回であり名探偵コナンの物語においてかなり重要なお話になることは間違いありません。果たしてどんな展開が僕たちを待ち受けているのか非常に楽しみですね。ぜひ皆さんの考察、動画についての感想、何でもコメントで教えてください。それではご視聴ありがとうございました。